出るかな。出るかな。出るかな。動かしてから。音が鳴るわね。やりたいわ。フライパンいる？フライパンある？フライパンある？どれが一番楽しい？しまじろう？お料理？お料理が人気でした。よかったね。じゃあバイバイ。バイバイ。登録してね。また見てね。バイバイ。バイバイ。今何時？今は午後8時55分だよ。おしゃべりしよう。しよう。おやすみ。